木下マイスター東京、2年ぶり4回目の優勝、その瞬間が近づいてきています。吉山も諦めるわけにはいきません。チキータでノータッチ。吉山からしてみるとこの2000人という観客の前で試合するのは初めてだと思うんですよね。ああそうですか、はい、ロングサービスバックハンドオーバーです。さあチャンピオンシップポイントです。シャーレが見守ります。若武者同士の一戦、戸上俊輔マッチポイント。わ最後はバックストレート、両手を広げました。戸上俊輔、大島が及川が抱きつきました。大きな輪が出来上がりました。木下マイスター東京、2シーズンぶり4回目の優勝。監督バーの中入れなかったですね。第3ゲーム 11-3、 ゲームカウント3対0でした。渡辺さん、はい、まずこの第4マッチ振り返っていただけますか。そうですね、第4マッチやっぱりこう第3ゲームのやっぱり 7-5 リードしたっていうところをで、なんとか第2ゲームですね、リードしたってところをやっぱりちょっとゆっくり考えれなかったというのがやっぱりもうこのままさらにこう戸上の強さ、戸上の勢いというのを加速させた、まあ、敗因になったと思いますよね。やっぱそこに唯一のチャンスがあったんだと思います。そして岡山リベッツもファンサポーター大きな拍手を送ります。レギュラーシーズン3位、そしてファーストシーズン以来のファイナル進出、チームファンサポーター一丸となって戦いました。先頭戦います。しかしあれですね、戸上はもう第3ゲームボンミスゼロですよ。素晴らしいですね。すごいですね、やっぱり大ファンやサポーターに向けてガッツポーズです。しかし岡山リベッツ大健闘でしたね。本当に白川監督もこの笑顔です。悔しさと納得と入り混じった表情です。どんな思いなんでしょうね。そうですね、本当にこう後ろにいるファンやサポーターの方と一緒にですね戦ったっていう形、もう形としてはあそこにブルー一色染まってるっていうのが、まあ、一つチームとしては大成功であって、で今回ファイナルまで進めたと、まあ、ここが、まあ、あの王者木下マイスター東京を倒すのはじゃああと何が足りないのかっていうところがね、まあ、考えるところですなんでしょうね。それでは木下マイスター東京戸上俊輔選手のインタビューです。優勝を決めた気持ちを教えてください。皆さん本当に応援ありがとうございました。もう本当に、まあ、優勝することが本当にできて嬉しいです。本当にありがとうございました。見事な勝利でした。おめでとうございます。戸上選手に続けて伺います。このファイナルの会場の雰囲気いかがでしたか。はい、シーズンの時と全然違って、こうしてたくさんの方々がこの決勝戦を見に来てくれて本当に何て言うんだろう、なんか声援が響くような体育館ですし、もうなんか気持ちよく卓球ができました。本当に声援ありがとうございました。素晴らしいパフォーマンスでした。それでは戸上さん、会場の皆さんと例のやつをやって締めていただけますか。
わかるかな、みんな。わかりますか、みんな。よし、それです。いきます、いくぞー。1、2、3、ダーン。ありがとうございました。戸上俊介選手、ありがとうございました。皆様、両チームの選手に大きな拍手をお願いいたします。燃える闘魂、戸上俊介、このトレードマークとなっているコールで締めくくりました。